現在岐阜県内全42市町村において新型コロナウイルスワクチン接種を行っています。岐阜県では新型コロナワクチンの接種の加速化を図るため大規模接種会場を設置します。今回は大規模接種会場でのワクチン接種の基本的な流れをご案内します。会場では感染予防対策を実施しています。来場の際は事前に検温、体調チェックをお願いします。なお会場での混雑を避けるため予約時間に合わせて来場いただくようお願いします。それでは接種会場での流れをご案内します。接種会場ではマスクを着用の上、入り口で手指の消毒を行ってください。また当日はあらかじめ必要事項を記入した予診票と接種券、身分証明書をお持ちください。受付スタッフがお声掛けしましたら受付口へ進み、予診票と接種券、身分証明書をお渡しください。受付スタッフによる確認後、予診票と接種券、身分証明書を受け取り、予診待合室へお進みください。会場スタッフがお呼び出し番号札をお渡しします。ご自分の番号になりましたら予診室へお進みください。予診室では医師が予診票を確認しながら当日の体調やアレルギーの有無などの確認を行います。医師の予診により接種可能となりましたら接種室へ進みワクチンの接種を行います。接種の際は T シャツなど接種しやすい服装にてご来場ください。上着は着脱しやすい服装を心がけてください。ワクチン接種が終わりましたら経過観察場所へお進みください。通常の場合約15分から20分程度医師の予診によりアレルギーが出る可能性がある方は30分程度経過観察時間をいただく場合があります。経過観察時間に特に症状がなければ終了です。ワクチンは2回接種します。ワクチンの効果を十分得るために同じワクチンを一定の間隔を空けて2回受ける必要があります。接種が1回目の場合次回の接種日をご確認ください。ワクチン接種後でも新型コロナウイルスに感染する場合があります。ワクチンを接種してから免疫がつくまでに12日程度かかり、免疫がついても発症予防効果は 95% 程度と高いものの決して 100% ではありません。ワクチン接種後もマスクの着用、手指の衛生管理、3密回避、体調管理など感染対策継続をお願いします。